ごい雨降ってましてね、もう下半身びしょびしょです。今バス待つ時だけです。家からポッと出てですね、バス待つだけでびしょびしょになりました。ですね、今日からじゃないわ。雨降ってるんじゃない、台風が来てるんですよね。今からですね、パシフィックプレイス向こう側へ行ってですね、セリーヌですね、今日は行きます。パシフィックプレイスの中とかですね、どれかな分かりませんけど、なんか KFC 食べたいな、ああいう感じですね。ちゃんと行く。口の中ぐちょぐちょです。開いてるかな。なんかね、今ね、この間も食べたけども KFC あれやってるんですね。タイの味シリーズやってるんですね。それ1個ね、メニューね、食べてないやつがあって、なんかカットしたチキンフライしたやつをこう爪楊枝刺してなんかそんなんです。マクドも開いてるからまだ1時になってないからね。もうです、久しぶりですね、あれ見られて。1ヶ月ぶりぐらいかな。あれなんやろうな。パシフィックプレイスです。今からあそこセリーヌ行きます。パシフィックプレイスって買い物するの初めてちゃうかな。物がある。雨止んでよかったね。バスがもうすぐ来るみたいです。めちゃめちゃラッキーじゃないですか。美味しい。
「